はい、皆さんこんばんは、世界一周旅人カジエイセイの旅レポート、今夜はですねハノイの、ベトナム料理のお店クアン・ロン・ゴンという、ちょっと屋台風のね、レストランに来てます。僕はねこういう感じでいろいろ作ったのを選んでおっしゃるかな、みんなこうやってね、すごい賑わってますよ、こうやって花火があったり、これは鶏料理ですね。で選んでいきます。これは揚げ物、これはハノイトムのチキン、これは何だろう、これは何だろう、まあ見て指差しで、オーダーしても、ここはチェっつって、これねデザートなんですよね。甘いね、これをトッピングして、後でちょっと頼もうと思います。春巻き、生春巻き、ここが、あ、そう、バインセオ、バインセオですね、バインセオ、鶏、鶏、野菜が多いんですよ。それとこれ分、麺ですね。でこういう風に、これはこうタレをソースですね。これ中でね、ずっと周りが料理。これは、やっぱり麺の、あ、巻いて食べるやつかな。分だねこれは。あとはここは、なんかお鍋かな。こういう感じで。わ、これ揚げ物、あ、ここになんかお肉があるね。なんかみんな美味しそうな、ここで作ってんだね、ここの中で作って、厨房だ。はい、こうやって家族連れもね、すごいでしょ、賑わい方が。もうねベトナムはね不景気がないっていう感じね。不景気がない。はい、ということでね、また食べますので、まあ今日はね夕食はここ、クアン・ロン・ゴンって割とねベトナム料理で有名な、レストランに来てます。はい、ということで、世界一周旅人カジエイセイの旅レポート、今日はね夕食の場所クアン・ロン・ゴン、ベトナム料理の、まあ、屋台風のレストランに来ました。はい、ではまたお会いしましょう。バイバイ、 See you。